要看它量尺寸的。これがシールが全長関係ないんですか？全長関係ないです。これだけで、これだけでいけちゃう。はい。这样结束了。はい、ありがとうございます。OK。他开始调教了。で次は次の段階。あ、はい。はい。これを消してもはい。で、そのラッピーの花ですね。はい、今からのやつを。はい。
で、あれを。はい。